登る靴店スーパー G セットフォーアウトドアアドベンチャー。はい、ここからはアウトドア登るさんですが、そこのその前にちょっとちくろさんがね、さっきのね、うわグルービンだ、キーチさんのもかっこいい、ウッドベースの音も気持ちいいですね、もうほんと気持ちよくて気持ちよくてってメッセージが来てました。ありがとうございました。読み方がうまいですね。あ、いえいえ、そうですか。ありがとうございます。そういう気持ちちょっと持ってますから。持ってます。はい、盛らないとね。うん、いやでもこの素直だと思います。はい、うん、ごめんなさい、のぼるさん。はい、はい、どうぞ。鶴巻のボールです。はい、こんにちは。よろしくお願いします。はい、ちょっと溜めて。溜めて。はい、うん、ポリス、はい、メッセージンアボトルね。この人、ね、うん、アンディ・サマーズってギターの人、はい、やっぱりアニマルズにいたんですね。だったですか。後期書いてありました。よかったですね。よかったですね。相当古いですね。はい。兄貴ですね。はい、兄貴でした。ウィキグッドジョブってやつですね。ね、はい。ね。はい。湘南海岸、はい、セット、桃越し、うん、音所は、南南東 2.5m、 いつも通りって感じですか。うん、そうですね、まあ、あのちょっと風強しの、うん、スモールウェーブ、うん、はい、水温が 18.7 度になりました。あ、だいぶ暖かい。はい、ジャーフルでいけますよ、うん、ジャーフルジャージフルスーツ、ね。短縮系ですね。短縮しました、はい、短縮しなくていいですよ。はい、はい、今日はまあ南風オンショアで面はあるし、うん、明朝北風に変わって、うん、オフショア面がクリーンになりますと、うん、で、ちょっとした小波が残って、うん、明日の午前中は遊べると思います、うんうん、まあスモールウェーブなんで、浮力のある大きいロングボードとか、パドルボードを持って出かけたらいいんではないでしょうか。でもこの季節は海いいですよね。いいですね。黄昏ちゃいますね。黄昏ちゃいます、はい。週末、日曜日ちょびっと月火でサイズアップ、低気圧通過なんですけど、うんうん、一緒に南風も入っちゃうんで、うん、まあジャンクアップっていう感じなんですよ。あ、まあ、あのやる人はやる、そう、はい、そう、自信がある人はやると。自信があるっていうか、まあ、オリンピックなんかの時は、はいはい、そういう状態でもあり得るわけですよ。いやオリンピックはやっぱり演技なんでグッドコンディションでやらせたいから、やっぱり多分ウェイトしちゃうんじゃないですか、ね、翌日までとか回復まで待ち、波がいい状態でね、うん、なるほどね、結構その辺は多分そうだよね、自然相手だもんね。僕ジャッジだったら絶対そうしますよね。さすが、その通りです。いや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 。そう、はい、でまああの湘南海岸はこのまんま、うんうん、梅雨入りするじゃないですか。もう沖縄が梅雨入りですよね、確か奄美かな、梅雨入りしたん で、 そ、 でその流れで、まあ、関東地方も梅雨入りしてくるから、うん、梅雨入りイコール、うん、ノーウェーブっていうのも波がないっていう感じなんですよ、うんうん、湘南は、うんうん、でまあじゃあノーウェーブどうすんのっていうところで、うんうん、千葉のおすすめで、うん、九十九里、うん、まあ、館山とか、うん、南千葉方面、北千葉に行っちゃうとまだブーツ履かなきゃとかちょっと寒かったりするんで、うんうん、まあ、やってる人には申し訳ないんですけど、はい、南千葉あたりに、はい、出かけたらどうかしら、うん、でちなみに今日は千葉館山平佐浦では、うん、桃越でサイド風、うん、水温も 19.5 度か上がってるんですよ、うん、でまあ今言ったジャーフルでできます。この間もあの、はい、日本選手権みたいなやってたじゃないですか、はい、サーフィンで、うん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 、若手すごいですねみんなね。そうですね、うん、多分ああいうとこに来てる子はみんなエリートですよね、どっちかっていうと、ま、お父さんお母さんもサーファーだったりする可能性高い、ね、でなおかつもうすでに幼少の頃に永住してる、うん、ハワイに行っちゃってるとか、そうか、うん、カリフォルニアで幼少から遊んでるっていうところの子がそうなると自然に環境でそうなる上がってきてます。あのなんだっけ、カノア君、カノア五十嵐君、そうそうそう、ね、最近あの、うん、なんだっけクレジットカードの波の中に載ってる宣伝があるんですけど、なんかもうしょうもない宣伝だなと思ってそうあれも、まあ、あの彼なんか もうその典型的な例で、ちっちゃい時からもうカリフォルニア育ちで、当然そういう現場のエキスパートで一緒にやってるから上手くなりますよね、やっぱり、ね、そうだろうね、やっぱり環境がなせる技もあるしね、エリート君ですね、まあ、そうで、まあ、サーファーもお父さんもお母さんもサーファーだったらね、うん、そこから学ぶことも多いだろうしね、そうですね、サラブレッドことですよね、うん、よかった、はい、よかった、はい、ね、はい、
まあ、あのあれですよ、だからミュージシャンのご両親に生まれた子供さんの、ね、オリンピックは千葉の方でやるんですか、あのサーフィンとか。うん、最初の予定では千葉北になるのかな、志田下っていうところのポイントを、まあ、夏ですもんね、はい、予定はしてるんですけど、なんか東京千葉なんつったっけ、うん、に人工のウェーブプールかなんかをまた作ってるっぽいんですよ。もうどんぐらいできてるのか、それはカヌーとかじゃなくて、そうじゃなくてサーフィンできるところ、それが多分綺麗に間に合って出来上がれば、その志田がコンディション悪しになれば、そっちが保険になってくるのかもしれないですしね。あ、自分人工で作っちゃうな。そうですね、人工のことも出てくるんだね。うん、ね、おじさんたちついていけませんね、うん、ね、おばさんも。はい、で最後山情報。山、まだ山、そうですね、はい、まだやっているところはやっている。やってるんですか。はい、まあ、前も言いました、神楽スキー場は、積雪150、もうみるみる落っこってきてるんですよ。で、ね、最高温度が本日は19度上がってるんですよ、溶けちゃう。ゲレンデから多種エリアの連結ももうクローズになってて、ゲレンデトップの第5ロマンスリフトっていうのもクローズしてますと。まあ、だんだんゲレンデの、でもまだ帯状になってきちゃうんですよ。だんだん狭くなってきて、狭くなってきてね。うん、それでも滑ってる方いるんですよね。もちろんもちろんいますね。そう、5月末ぐらいまでやってるっていう話だったんですもんね。好きな人は引き、もうあれですね、れこれが白身引きすぎて終わると板つかみに合っちゃうじゃないですか。南半球行っちゃうんですよ。南半球、北半球が終われば南半球、スキージャンキーとか、そうですね、スノボージャンキー、場所替えみたいな、うん、そういう感じ、嫌な感じだな。そんなことない。はい、そんな感じです。はい、はい、ありがとうございました。はい、ね、今日のゲストは加藤貴さんとコーディさんでした。やったね、楽しかった。はい、またぜひ来てください。ありがとうございます。そして来週はね、ライブでした。来週5月22日はすいません、うん、私は不在のため、うん、内海さんと鍵山喜太郎さんでお届けし、影山さんじゃない、影山喜太郎さんでお届けします。お手柔らかにお願いします。喜太郎ちゃんなんだかドキドキしてそうなんでね。それではまた来週、バイバイ。チャオチャオ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ご苦労さまでした。ありがとうございました。ありがとうございました。よかった。